こんばんは。なんか最近歌を喉輪を上げてて、なんか歌詞が曖昧なんで、これを買いました。思い出のカラオケ名曲編。でもこれ古い、昭和、ほとんど昭和で、あと平成のちょっとぐらいしか入ってなくて、もうめっちゃ古いんですけど、それちょっとあから1000曲、あから適当に言って全部、まあ最初は、まあ上の、これから順番に適当に歌っていきましょう。あ、上の駅。どこかに故郷の香りを乗せて。しか知りません。次は、あ、モンテンルパの夜は更けて。これはわかりません。次は、合鍵、伊藤真由美さん。これもわかりません。次は、愛さんさん、美空ひばりさん。雨さんさんと、この身に落ちて、わずかばかりの、運の悪さを、恨んだりして、人は、悲しい、悲しいものですね。Okay. それでも過去たちは優しくまつげに行こう。人生って不思議なものですね。いい歌だな。次が愛して愛して愛しちゃったのよ、和田博士と牧野スターズ。愛しちゃったのよ、愛しちゃったのよ、あなただけを死ぬほどに。まあこんな感じの歌です。次、哀愁デート、トシちゃん。赤いバラ投げ捨て、それで終わりにしようぜ。はしゃぎすぎた後、しらけちまう。火遊びみたいに抱き合って、死ねるならいいね。その日だけの恋ならば、優しさもない方がマシさ。いいね、哀愁デート。トシちゃんのデビュー曲。次が哀愁の街に霧が降る。山田真司、知らない。哀愁鳩場、夜の鳩場にあった。なんかよくわからんな。それはひばりさんか。次、哀愁列車、三橋道也。もう古いな、わからんな。愛人テレサテン、これはちょっとわかる。三つ、え？尽くして泣き濡れて、そして愛されて、時が二人を離さぬ、見て。まあこんな感じですわ。次、愛するって怖い、ジュンとネネ、わかりません。次、会いたいなあの人に、柴倉千代子、もうわからんな。あ、次、会いたくて会いたくて、そのまり。愛した人はあなただけ、わかっているのに、心の糸が結べない二人は恋人みたいな。次、愛ちゃんはお嫁に、聞いたことあるけどわからんな。次、あいつ、畑照夫、わからん。愛と死を見つめて、青山和子。ああ、まこ、甘えてばかりでごめんね、みこはとっても寂しかったのってやつです。愛の川、原田優里、わかりません。愛の奇跡、ヒデとロザンダ、だっけ。激しく思えてるのだな、これ。ああ、なんかちょっとあれだな、わかりそうでわからんな。愛のさだなみ、島倉千代、わかりません。愛の三冠、お、越路吹雪。あなたの燃える手で、
私を抱きしめて、ただ二人だけで生きていたいの。ただ命の限り、私は愛したい。命の限りに、あなたを愛するの。意外と歌えるじゃん。愛の終着駅、八代亜紀。わからんな。愛の執念、八代亜紀。わからんな。愛の水中歌、松坂曲、これはわかるね。これも愛、あれも愛、多分愛、きっと愛ってやつだね。だって寂しいものよ、泣けないなんて。うん、昔流行ったね、これは。小学校の時に流行った。愛の園、布施明。愛の園ってなんか、西城秀樹でなかったっけ？はい。わからんな。愛のフィナーレ、菅原洋一。ありません。愛のメモリー、松崎氏、これはわかるわ。愛の甘い名残に、あなたはまどろむ。ここら辺はちょっとよく。美しい人生よ、限りない喜びよ、この胸のときめきをあなたに。二人に死が訪れて、星になる日が来ても、あなたと離れはしない。いい歌だね。愛は傷つきやすく、ヒデとロザンナ。わかりません。アイレン・ミサキ・トバイチロー。わかりません。愛を、何、愛を光に集めじろ。わかりません。青い珊瑚礁、マザセイコ。これはわかるわ。私の恋は南の風に乗って走るわ。ああ、青い風聞いて走れ、あの島へ。いいね。青い山脈。若く明るい歌声に、なだれは消える、花も咲く。青い山脈、雪割り桜、空の果て、今日も我らの夢を呼ぶ。もうすごいオリジナルですよね。もうヒット、昔のヒット曲の代表みたいな。青い背広で藤山一郎。わかりません。青い星屑、香山雄三。ただ一人の日暮れに見上げる空の星屑、僕と君の二つの愛が風に震えて光っているぜ。君と別れたあの夜、思い出させる星空、君の星はあんなに青く、どうして今宵は潤んでいるの。いい歌ね、香山雄三。キャッチーな歌が多い、好きですわ。ほんといい歌多い。次、青葉城恋歌。これを歌いますよ。広瀬川流れる岸辺、思い出は帰らず、早瀬踊る光に揺れていた君の瞳。時は巡り、また夏が来て、あの日と同じ流れの岸、瀬尾という菓子器、森の都、あの人はもういない。いい歌だね。佐藤宗一。はぁ、疲れた。赤いグラス、最上位。すみません。赤いスーツビー、松田聖子。春色の汽車に乗って海に連れて行ってよ。タバコの匂いのシャツにそっと寄り添うから。まあ、ここら辺はもう自分らの
小学校から中学校にかけての、まあ、あれなんで、ようわかります。疲れた。